にちは、やんちゃん学園音楽部のエリニャンとヒンちゃんです。よろしくお願いします。はい、今回はシャーベットネオの水沢麻衣さん、瀬戸ローズさんにタメ口ドッキリをしていきたいと思います。少ししかちょっと関わりはないんですけれども、タメ口を混ぜていって、お二人の反応を見ていきたいと思います。はい、うまくいくかわかんないですけど、とりあえずそれでは、ゴー！あやー！おーこんにちは。おーあら、イメンドはイメンツだわ。なんでイメンツ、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 あ、イメンツ、消し方で消し方で消し方で、みんなちゃんと500円までだよね。何かやってくれたい。うん、何？うわぁ、よくマイチーのやってるね。お願いします。お、はい、ありがとう。よし、あ、じゃあそのまま1ポイントゲット。ちょっとつけてこれ首絞めるパターンですよ。後ろからえいってやってきる。殺される。はい、ありがとう。なんか私のアイロンも借りてくれたから。借りちゃった。何でも確かカタンカタン。豚骨は重いイメージがある。わかる。こってりのこってりが好き。天一みたいな。天一とか。でもやっぱり二郎が一番なんですよ。ジロリアンさんたちよりは遅いけど。ジロリアン。ブラジリアみたいな。変わってくる。それ内容が割り方油多めで、うわ、出た。よく聞くやつだ。そうそう、やつそうやつ。申し訳ございません。申し訳ございません。なんかもう、こっちが辛くなってきた。で、あ、こっちです。何？てってれー。何？え、わかるから。わかる。あの、すごく気まずそうにして、いっちゃったんですけど。金ちゃんめちゃめちゃ下手だった。あの、タメ口ドッキリでございます。え？タメ口ドッキリ？気づかなかった。よかったです。いや、なんか無理だと思って。もうダメだって。ごめんなさい。嫌われたくなさすぎて、なんかこっちが喋ってる時にロロピさんとかが敬語で喋ってくるから、やばい、どうしよう、どうしよう。あんまり強くいけなくて、そんな大きなリアクションできないのは、あの、本当にごめん、うちらのせいなんです。あの、本当にこれ企画もね、潰れてしまうくらい、あの、もしかしたらお蔵入りかもしれない。お蔵入りかもしれないですけど、あの、一生タメ口使わないって。誰か助けて。お蔵入りかもしれない。え、いつ。
話してみて。もうそこだけ向かっちゃってるし。二人とも本当にやる気はあるの？あります。で、こんな流れでドッキャクドッキリ大成功。本当にごめん。いや、さっき待って、分かりたいのに。ごめん。泣かないで。泣いた。そんなつもりじゃなかった。忙しい人たちをこの時間でなんか呼んじゃって無駄だと思われたから申し訳ない。ごめん。泣いちゃうの。嘘だよね。まあ、もう野口さんがなんか地味にちょっと舐めてるのがリアルすぎて、どうしようどうしようと思って、ドキドキしたけど大成功でした。仲良しです。びっくりした。この動画がいいなって思った方が思った方はチャンネル登録、グッドボタン、コメントよろしくお願いします。よろしくお願いします。以上、私たちやっちゃう学園音楽部とシャーベットネオでした。